スのこの地域、そして川内四国中央市の発展、皆さん方のご健勝を心から祈って乾杯いたします。ご唱和願います。乾杯。おめでとうございます。日村匠そばご発声のもと、乾杯の儀式あり整いました。皆様ありがとうございました。